1ヶ月自粛期間があって、その後も他の大学でずっとオンラインが続いてたんですよね。でもそんな中でも学校にちゃんと行って友達と会って授業をしてたので、日常が特別だなって思ったすぐに日常に戻れたのが一番長崎にいてよかった。